でも決定できない時はあるよね。どっちにも分岐する可能性があるっていうことです、そうそれがどちらもフォルスだった時っていうのが A と B どちらもフォルスだった場合はどっちに分岐するか分かんないので、その時はこの値がこの値の時だけ true に移るっていうような状態の PC を作ってあげることで、その値の時だけ true を実行するような感じにしてあげるようにするんですけれども、でこれがまたなんか古い論文読んだね。新しい論文読むためにこのシンボリックエグゼキューションの基礎的なことを知っとかないとあれかなと思ってとりあえず見つけ出してきて今読んでみたんですけど、今全然関係ないけど、いただいたロジック誰が教えてる？ロジックを教えてる人なんて昔の細井先生みたいな先生。はいないですね。多分細井先生の方が公文書いてなる本当に最初これが方眼関係で見てて全然後々絶対こんな感じにならないよなって思ってたんですけど、ほど。矢印だね、それ実際。そうそう、今で言うやつです。似てるようでちょっと違うこの時 A に、A か B どちらかが true どちらかが false になるときにはこれは分岐しないような場合になります。true だった方にのみ分岐するので if 文ではあるんですけれども実際には片方しか通らない、の場合はこの式が片方が true でもう片方が false になるような場合になります。でどちらも false の場合はどちらにも分岐する可能性があるので両方の可能性両方の分岐先をまたシンボリック実行で実行してあげる必要があるということで、両方トゥルーであることはないのね。トゥルーであることはない。矛盾してるの。はい。どっちにも一緒に分岐するようなことになると思うので、この PC の値の更新なんですけども、現在のトゥルーに分岐するときには、現在の PC かつその if 文の条件式の値をまた PC、トゥルーに分岐した時の PC として持っておきます。で、フォルスに分岐するときには現在の PC かつ旧の、その条件式の否定を PC、新しい PC として戻しておく。実際にこれで左のような、プログラムを動かしてみます。実際にこのプログラムは最初 x と y を入力として持つので x と y に α1、α2 を入力してあげると。そうすると2行目で z に1が入って3行目で j に1が入る。4行目でこの if 文の判断が入るんですけれども y が j 以上っていうのはつまり、α2 が1以上になるとき、前の文が実行される。そうでなければ、if 文から抜けるっていうプログラムなんですけれども、ここでさっきの関係で A が現在の PC が true なので true の時、この y が j 以上つまり α2 が1以上を満たすのならばこの A が true になるんですけれども、α2 この入力としては整数値のみ持つような、プログラムになっているので α2、α1、α1、α2 は整数値を持つと仮定します。でこの時、PC が true なので α2 はどんな値でも整数ならばどんな値でも取れるということなのでその時 α2 が1以上であるっていうのは、α2 が0の値だったりするとフォルスになるのでこの A はフォルスだと判断されます。で次に B の時、PC が true
かつ9の比定ということで α2 が1以上の比定なので α2 が1より小さい場合っていうのは α2 が1だったり α2 が2だったりすると、フォルスになるのでこの B もフォルスということで AB ともにフォルスなのでここでの分岐は両方に分岐する可能性があるということでどっちの可能性も、実行してみなければわからないということになります。なのでまず最初に比定、B が true になるときの実行ということで、この GoTo でのループから抜けたときどうなるかっていうと下のケース α2 が1以上の比定っていうところで実際に PC が α2 が1以上でないというものに書き換わります。true と α2 が1以上でないの AND 演算で PC がこのように更新されて値としては JXYZ が1、α1、α2 が1になります。で、ループから抜け出すので8行目に移って Z が返る、つまり値1が返ってこのプログラムは終了するということになります。次に、A の方が true だった場合全の中身を実行する分岐に移った場合は4行目で PC が α2 が1以上というものに更新されて5行目で、Z が 1×α1 つまり α1 になり6行目で J が1加算されて2になる。そして7行目で4行目にまた移ることになって4行目で再びジョン・ケイブンのチェックが行われます。でここで現在の PC は α2 が1以上ということになっているので α2 が1以上の時 α2 が2を満たすかどうか α2 が2以上であることを満たすかどうかということなんですけれども α2 が1の時 α2 が2以上であるというのは満たさないのでこの時 A はフォルスになって同じように B もこれはフォルスになるということでまた再びここでの分岐はどちらにも分岐する可能性がある。でこれをずっと繰り返すことになるんですけどもこの計算だとこのシンボリック実行は無限回実行されるっていう感じで終わりがないままどこかで終了されるということになります。でシンボリック実行がこんな感じなんですけれども、この問題点シンボリック実行の問題点としてさっき説明したパスコンディションが複雑になってくると if 文をチェックするためにパスコンディションに AND 演算が AND で一個一個条件が付加されていくので if 文のチェックを行うたびにどんどん PC が複雑化されてしまうと。そしてそれに伴ってプログラムが大きくなればなるほど、処理に時間がかかりすぎてしまうという問題点があります。そこで、スペキュレイティブシンボリックエグゼキューションというようなこれの他にもいろいろあるんですけれどもシンボリックエグゼキューションをより早くできるように改良したようなものがいろいろあるのでそういうのを使ってあげるとより良い解析が行えるのではないかと思っています。今後の展望としては、スペキュレイティブシンボリックエグゼキューションのような改善されたシンボリックエグゼキューションの導入そしてシンボリックエグゼキューションを使った、ループの最適化の実装でそれを、シンセサイザーへ実装することを目標としています。これで発表